新しいのに560日目でございます。まあ、正確には559日目ですけどね、日曜日が仕事だったので、今日月曜日が休みなので撮ってるって感じですけど、まあ特に変わりはないといえば変わりはないかな。11月の半ばですね今は。ただまあピーマンはまだ取れる、全然ピーマンは取れる。そしてシトもまだまだ青としてるし、まあ、大根はどうなんだろうね、これもうちょっと間引いた方がいいんじゃないのって気がするけど、まあ任せましょう、任せましょう。でね、ほうれん草がね、こんな感じです。まあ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 いい感じ、ほうれん草はこんな感じ。ちょっと間引いたんだけどね、間引いて草抜いたんだけど、もうちょっと植える間隔をもう少し開けた方がいいかったんじゃないかなと思う。謎の大根、これ多分ね、これ里芋じゃないのかなと思うけどね、里芋だったもの、うちで里芋が取れたことが今まで一度もないので、植えては失敗してる里芋の慣れの果てですね、あれは。そんな感じで私の芋もうそろそろ12月を迎えようとしているのだけど、まあ、今年はまだ緑がいっぱいありますね。なんでこんなに葉っぱが食われてんだろう、どっかにいるのかな、これ茎ブロッコリーいるのかな。どこにも青虫の影は見えないけど、確かに葉っぱが食われている。あ、見てください皆さん、ここにもうピントが絶対合わん、こんななんかいるなぁ。俺はなんでこんな、全然生きてるし、こいつが本体じゃないと思うな、こいつが犯人ではない、もっとでかいやつがいると思うな。こんだけ寒くてもまだ青虫は元気なのか、いや明らか食われてるな、こんな葉脈の部分というか茎の部分がいるはず、どっかに、いやーいないよ、いやいないよ。まあまあまあ、もう寒くなるから青虫のこと気にしなくていいと思うけど、はい、てな感じで私の前に560日というか559日目でした。まあ特に畑の方はこれから変わり映えのない日々が続くと思いますが、まあ、よかったら見ていってください。ほなまた。